これから鹿児島実業通学ルーティンということで、はい、当時を再現させていただこうということで、通学の往復がなんせすごくきつかった。片道40分ぐらい約なので、それをちょっとね再現させてもらおうということで、今果実の寮に来てるんですけど、森下監督に自転車を用意してもらって、それで今通学ルーティンということで、往復で当時住んでた松田下宿までのルートを行きたいと思います。あともう一箇所、ジョーさんとの対談で原原温泉の温泉入ってから、その後に汗をかいて景色へ戻るっていうルートもちょっとお見せしたいと思いますので、それを行ってみたいと思います。早速行ってみます。ということで、通学往復ルーティンということで、当時の鹿児島実業の行き帰りの道を往復したいと思います。ここから永遠と坂道が続きます。もう少しで帰り道、一番急勾配な坂がやってきます。ここがやばいんだが、練習後きつかった、毎回どうですか、日焼けで大量なんですね。ああ、 OK、 よいしょ。これでそこを下ったとこが松田下宿です。結構距離ありますね。かなりあります、かなり、はい、これを毎日です。1年生の頃は、今は帰りでしたけど、練習後にこの道を、でも1回も押して自転車を歩いたことない、ずっと立ちこぎしてた。これを1年生の時は原付ドルマでやってました。この近くに明和温泉って温泉があるんですよ、もうすぐ近く。そこだと、そこより下にある原原温泉、まあ、ジョーさんが話してたけど、対談で、うん、原原温泉の方が安いっていうので、よく原原温泉を使ってたという。だからそこもちょっとね、お見せしたいと思いますので、ちょっと今から行ってみたいと思います。原原温泉のおちゃん。そうなんです。果実時代にもめっちゃお世話になった。はい、みんな歴代の人たちお世話になってる。ここに来てね、落ちそうですね。下まで来て汗かいて上がるっていう感じで、終わっておっちゃんのとこに、その家に上がらせてもらって、はい、ちょっとお茶飲ませてもらうっていう、めちゃめちゃお世話になりましたから。すごい。ここ来てお風呂気持ちよく入って、そこからまた汗かいて登るっていう、いろいろあったんだ。もうこの頃ね、この話にならんかったんですけど。何があったんですか。思い一冊かけるよ。思い一冊かけるよ。あ、そうなんですか。もうこういうことがあって、こういうことがあって、全部ね、15歳から見てるから。本当にいます。まあ、懐かしい。ほら、すごいですね。でも、顔はもう変わってない。何年ぶりですか。懐かしかったわ。ほら、ほら、もう変わってない。うわ、ほら、めっちゃいいや。懐かしい。もうめっちゃお世話になってました。あ、こんにちは。はじめまして。
だしゃりの恥やんねー。びっくりするわ。あ、いいっすよ。もう、果実に自転車で戻んなり。自転車は？そう、今自転車で降りてきたんですよ。で、また登っていくっていう。まさか電動自転車？いやいやいや、昔の再現。頑張るね。電動の、なんか YouTube やってます、やってます。もうこれ行こう。そうです。おっちゃんとおばちゃんにはめちゃめちゃお世話になってたから、風呂入って風呂上がりのコーヒー牛乳がもう大好きで、おっちゃんの家でコーヒーはその当時飲んでなかったけど、お茶なかったらお風呂入ればいいね。ね、本当に。あ、そう。嘘嘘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 嘘帰りがね、1年生の時は大変なんですよね。おっちゃん家に上がってたの2、3年生だから、その時原付だからさ。うちはね、あの1年だろうが3年だろうが、うちに来た時は全部病だったの。この先輩来なかったの。で、学校でみんなやられてるから、1年生は、ね。だからうちに来てまでね、お前じゃなくてみんな一緒に病棟やったの。先輩来なかったの。だからみんな、もう8時頃になったらね、20名以上来てたの、毎日。だから一般のお客さん来なくなった。それはないけどね。じゃあまたよろしくお願いします。気をつけよ。ありがとうございました。はい、さあこれから当時の下宿の同じ道を帰るだけなんですけど、またものすごい下ってからものすごく坂を登ります。1年生の時は4時半とか5時に起きて、朝練の準備を1年生はしないといけないので、自転車で通学路約3、40分かかるので、そこで向かって朝練の準備をして、で練習をしてっていう毎日でしたね。風呂入ってきっちり汗かいてチャラということで、はい、そうですね、なかなかいや、なかなかの坂なんだけど、この名湾線ほんとだ、ここもたまに行ってたんですけど、100円、200円が次の日のパン1個買えるかどうかが、買えるか買えないかの死活問題になるので、それをまあ、明日今日しんどいから名湾線の時もあっていましたし、原田温泉パン1個みたいなそこの信号曲がったところにファミリーマートなんですよ。超たまにご褒美でちょっとヨーグルト買ったりとか、そういうその100円200円をね、本当に死活問題だったんで、はい、1日どう収めるかっていうので、まあ、これがまず温泉までのルーティンなんです。ちなみにこれトレーニングでも何でもないです。普通に通学とプロに行くルーティンだけなので、あと最後あの行くルーティンが残ってますから、行き帰りで1日終了なんで、はい、鹿児島実業まで行って終わり、はい、締めたいと思います、はい、今からじゃあ行きます。当時練習着でカバンに制服詰めて上がってたんで、かなりハードな毎日だったなと思います。懐かしいですか？懐かしい。坂道は終了です。もう最後です。これが最後の坂道。息だけで大量の汗、かなりきついね。うわ懐かしい。
はい、不当時の通学ルーティーンということで、今は学校の近くに寮があるのでみんなすぐ来れるんですけど、これが息全然上がってます。毎日やってましたから。ちょっと想像以上に遠かったです。遠いでしょ。はい、サンフレッチェ広島の坂道あったじゃない、はい、あれ楽っていうのが分かったでしょ。そうですね、あのレベルじゃなかったっていう。じゃないでしょ、はい、これが新年生の時は温泉ね、温泉も汗がかくっていう、もう全部がトレーニングなんですけど、まあ、これが通学路っていうことで当時を再現させていただきました。鹿児島実業の到着ということで、はい、こちらにね、ここから朝練行って練習してっていう一日。いやーハード、どうやって。そりゃ強くなるわ。だから俺行きたくないって分かるでしょ。いくらお金も積まれても行きたくないって。タフになりますよ本当に。ということで今回は鹿児島実業全面協力ということで学校の方も転入させていただいてますし、鹿児島実業高校オープンスクール7月8月とやってますの で概要欄の方にそちらの方記載させていただきますので、ぜひね興味のある方は覗いていただければと思いますので、この動画がいいと思いましたらチャンネル登録高評価コメントぜひよろしくお願いします。ではまた。疲れました。